何かしら。いい感じだわ。横になってもいい？最近少し寝不足なの。ええ、現実の仕事が忙しくてね。あ、だからって別に席を外さなくてもいいわよ。むしろあなたにはそばにいてほしいし。前にも言ったでしょ？人によっては誰かのぬくもりを感じながら寝た方が快適な睡眠になる場合もあるって。私もそういうタイプみたい。でもね、誰でもいいってわけじゃないわよ。信頼できる人がそばにいるってことが重要で。そうそう、だからそうして自然にそばにいてくれると助かるわ。もしくはいっそ抱き枕になってもらえると心地いいかも。また赤くなっちゃって。そんなに動揺しなくたっていいのに。私現実でも抱き枕を使ってるのよ。寝る姿勢って仰向けが一番いいって言われてるけど、そんなの人それぞれよね。セリスカは寝ることについていろいろと調べてるみたいだけど、研究者なのかって？それは違うわよ。人から聞いただけ。それよりも話をそらさないで。私の抱き枕になってくれるんでしょ？ああ、逃げないでよ。ふふ。いいな。出れちゃうな。ネームドエネミーです。警戒してください。警戒してください。大活躍だな。炎上してる。今だね。プレミア、やられたか。ありがとう。頑張れよ。うそ。注意してください。忘れるです。ありがとう。ブレーキよ。で、平気かな。ありがとう。オンに切る。頑張れよ。大活躍だな。悪くないけど、すごいですね。頑張るわ、セリフさん。大活躍だな。頑張るわね。大活躍だな。回復するぜ。ブレイクだ。ありがとう。セリフか、オンに切る。行くわよ。いいな。使うクリティカル。ヘイトを散らしてくれ。いいな。ありがとう。止める。いいか。プレミア、嬉しいぜ。プレミアちゃん、回復するわ。セリスカ、オンに切る。大活躍だな。回復するぜ。頑張れよ。頑張れよ。ありがとう。いいね。レイン、おう。痛い。
活躍だな。サポートを任せて。いいな。ありがとう。セリスカ、やられたか。いい感じ。手を貸してくれ。炎上してる、今だけ。いいな。頑張れよ。頑張れよ。ありがとう。ありがとう。いいな。大活躍だな。いいな。頑張るわ。大活躍だな。プレミア、オンに切る。大活躍だな。すごいですね。え、テレビス。そうだね。フェイトを散らしてくれ。フェイトを散らしてくれ。回復するぜ。プレミア、ありがとう。回復するぜ。いいな。頑張るわ。大活躍だな。ありがとう。入った。行くぞ。回復を頼む。すごいですね。どうやったの。回復するぜ。形状を散らしてくれ。いい感じです。プレミア、おう。フェリスカ、オンに切る。いい感じです。頑張るわ。いいな。いいな。いい感じ。セリスカ、やられたか。回復するぜ。大活躍だな。頑張れよ。いいね。レイン、嬉しいぜ。いいな。ありがとう。もっと頑張るね。手を貸してくれ。セリスカ、オンに切る。いいな。すごいですね。回復するぜ。頑張るわ。ありがとう。プレミア、オンに切る。いいな。ありがとう。回復を頼む。いい。
切る。もっと頑張るね。これで終わりだ。この手のトレジャーボックスだ。敵発見、気をつけてください。クリティカル！やっ！ほっ！さあ！支援するね！いいな！ありがとう！トレジャーボックスだ。た、やっ。エネミーだ。やっ。手を貸してくれ。やっ。弱ってるわよ。どうしたの？もうお邪魔しちゃっていいかな。ありがとう。え、今日も子守唄が聞きたいって？だからそんなに嬉しそうにしてたんだね。そっか、結構恥ずかしかったんだけど。上手だったし、綺麗な歌声だった。そう言ってくれてるのはもちろん嬉しいかな。ねえ、あの歌、多分あの時初めて聞いたんじゃない？でしょ？実はあれ、ロシアの子守唄なんだ。昔ちょっと住んでたことがあってね。え？歌詞の意味を知りたい？それはやめた方が。え？知らないわけじゃないよ。ちゃんと知ってるって。でもこれってちょっと怖い歌詞なんだよ。教えちゃうとむしろ眠れなくなるかも。海外の子守唄って意外に怖い歌詞の歌が多いみたいだね。はしゃいでる子供たちを怖がらせて寝かせるためにそういう歌詞になったって話もあるけど。さあさあ、だから早く寝ようよ。じゃないと怖い思いしちゃうかもよ。嘘嘘。えへへ。何かしら。ねえ。知らん。今日もここで寝てもいいかしら。
最近寝つきがいいせいかすごく調子がいいの。もちろん現実の仕事も順調よ。あなたが抱き枕になってくれないのは残念だけど、抱き枕があればきっと睡眠の質もより向上すると思うのよね。また赤くなった。あ、じゃあこういうのはどうかしら。あなたが抱き枕になるのをためらってるなら、私を代わりに抱き枕にしてみるのよ。そうすれば抱き枕がいかに心地いいものか理解できるでしょ。理解できたら私の抱き枕になる気持ちも生まれてくるんじゃないかしら。さあ遠慮なくぐいっと抱きしめちゃっていいわよ。どうしてまた逃げるの？あなたが抱き枕になるわけじゃないのに。もう相変わらず恥ずかしがり屋なのね。でもいいわ、そういうところもあなたが信じられる人って証拠だもの。じゃあ今日もここで寝させてもらうわね。で、お互いいい眠りを。グッドナイト。 Ha ha ha.